卓球ラケットのラバーの貼り方。卓球ラケットにラバーを貼っていきます。ラバー貼りをします。まずラケットのブレード面に接着剤、卓球用の接着剤を塗ります。ファインジップ、密着のファインジップを塗ります。接着剤はほんの少しで大丈夫です。これくらいで大丈夫です。ほんの少し。このほんのちょっと出した接着剤をに接着剤に指に水をつけて接着剤を伸ばします。水溶性なので接着剤と絡んでこう接着剤が薄くなります。この接着剤はそのまま水に薄めず塗るとダマになりやすくてボコボコになってしまうので、ラバーがボコボコになって失敗しちゃったみたいになっちゃうので、少し水を 2,3 滴垂らして薄めてラケットに塗っていきます。これ薄めてもラバーはしっかり接着力が強く、ファインジップはラバーがしっかりつくので大丈夫です。専用のファインジップ用のスポンジも売っているのですが、スポンジに接着剤が吸収されてしまって接着剤がスポンジの方ばっかりにいってしまって、なかなか大量の接着剤がいるようになってしまうので、指にこうやって接着剤を水で薄めて指で塗っていく方が経済的です。ラケット全体にまんべんなく塗ります。塗れたら、この白い接着剤が透明になるまで乾かします。これは10分ぐらいで乾くと思います。ちょっと梅雨の時期とか雨の日は時間がかかるかもしれません。